岩田敦です。皆さん、ぜひですね、チャンネル登録のほどよろしくお願い申し上げます。今日ですね、まあ予想通り、というかですね、まあ石破第二次政権と、第二次って言っても短すぎますけどね、第一次が、が発足いたしました。で、まあ、これについて思うところについてはですね、まあ今後述べていくことになりますが、それよりもですね、驚くというか、まあびっくりというような事件がありましたけれども、皆さんこの件についてどのように思われたかということなんですね。国民民主党、まあ、今回の総選挙で大躍進したわけですけれども、国民民主党の玉木雄一郎代表が不倫報道を認めるということがありました。で、ちょっとこれ日刊スポーツですけど読んでみたいと思います。最初はね、週刊フラッシュかなで出たんだと思いますけれども。で、まあ、ここではね、何書いてあるかっていうと、新宿のワインバーかなんかで、会ってたということですね。でね、まあね、これがね、ちょっとね、なんかね、滑稽なんですよね、服がね。何これっていうね。このなんか、ちょっとネズミ男みたいなね、このわけのわからん服着てるから、ちょっとなんか、こう、滑稽なんだけど、でも、まあ、これについてどう思われますかということをですね、ちょっとまず皆さんと共に考えてみたいというふうに思うんですね。で、日刊スポーツによると、玉木代表はですね、記者会見して、元グラビアアイドルとの不倫デートの内容について、おおむね事実です。本当に申し訳ございませんでしたと認め謝罪したということなんですね。まあ、この方、小泉みゆきさんという方で、まあ、本名かどうかわかりませんけれども、で、まあ、いう方なんですけどね、39歳っていうから、私41歳だから2歳ぐらいしか違わないんだけど、めちゃくちゃ若く見えますね。びっくりしました。で、というふうに思いましたけれども、まあ、若くできるもんなんですね。まあ別に若いければいいってもんではないと思いますけどね。で、まあ、玉木氏はですね、こうやって言ってます。今朝報じられた内容は、おおむね事実です。家族のみならず、期待を寄せていただいた全国の多くの皆様に、心からお詫びを申し上げます。本当に申し訳ございませんでした。家族、特に妻には全て話しました。こんな大事な時期にこんな報道されて何をやってるのかと強く叱責を受けました。全くその通りで、謝罪しても謝罪しても許されることではないと思っているが、謝罪を続けたいと。プライベートな話なので、家族の意向、相手のこともあり、話しにくいこともありますが、答えられることは全て答えたいということなんですね。で、まあ、要するにですね、まあこれ不倫という問題になってくると思うんですけれども、政治家と不倫の問題についてどう考えるかっていうのが今回の大きなテーマになってくるだろうというふうに思うんですね。で、政治家と不倫の問題がですね、非常に大きくこうなんていうのかな、注目されるようになったのは宇野内閣、宇野総理の時からなんですよね。で、この時追い詰めたのが鳥越俊太郎さんでした。サンデー毎日だったんですけれども、で、まあ、それはそれでスキャンダルでね、大きな問題になったんですけど、じゃあその前のね、政治家ってどうだったんだろうかっていうとですね、特にですね、この不倫の問題を政治問題とするっていう文化はですね、日本にはなかったわけですね。で、まあ、それは女性蔑視なんだという言い方ができるのかもしれないけれども、でも不倫するのは別に男性だけとは限らないですよね。で、なんか赤いベンツに乗ってなんとかとかっていう、なんか自民党のね、名前を言ったら失礼ですけど、広瀬何がしとかね、なんかいましたよね。とか、エッフェルというのね、いましたけど、でもね、まあ、それをですね、素晴らしいっていう人は多分世の中にはあまりいないと思うんですよね。いや
いいじゃないかと、不倫っていいよとかっていう人って多分それは少ないだろうというふうに思いますが、ただですね、じゃあ不倫をしていた政治家は政治家としての能力が全て否定されるべきなのかという問題について考えてみたいと思いますが、これはですね、例えばですね、汚職の問題とか、比較して考えてみたいんですね。で、汚職の問題っていうのは、金をもらった企業に対してですね、公権力を使って、そこに、こう、何か見返りを与えるわけですよね。やっぱこれはね、やっぱり許し難いというふうに思えるわけです。で、例えばですね、この、バカも休み休みへの中で、私が書いたのはですね、このね、第1章第6項の中で書いた、中国人スパイが自民党参院議員の外交顧問って書いたんですけれども、例えば、このね、玉木代表のところに近寄ってきた女性が、ある国なり、ある企業のですね、密命を帯びて、で、その国家の権力をですね、行使して、国の行く末をですね、指針をですね、歪めるというような目的を持っていたとするならば、これは絶対に許してはいけないと、私は思います。しかしですね、もしそうでなくて、ただ単にですね、不倫してたって言ったら、まあ、このアホなおっさんやな、というふうに言われるかもしれない、というふうに思いますが、で、ご家族が怒るのもよくわかります。で、特に奥様がですね、怒るというのも、強く叱責を受けましたと。まあ、それはそうでしょう、というふうに思いますけれども、これ国民が、みんなでですね、玉木やめろというような声を上げるのは、本当に国益にかなったことなのかっていうのはですね、私は考えておいた方が良いというふうに思います。つまりですね、いろんな意見ありますよ。もちろんそういうことをね、やる人間というのは全て信用ならんのだという意見もあります。でもね、私はやっぱりこう、世界史的にですね、いろんな政治家のね、事例を見てますけど、世の中で一番清廉潔白な政治家って誰だったんだろうっていうふうに考えてみるとね、これはね、ヒトラーほど清廉潔白な政治家っていないんですよ。ヒトラーって、まずですね、お酒も飲まない、タバコも吸わない、しかもね、プラスして肉も食べないんですよね。で、犬を愛してね。で、女性もね、非常に、女性関係も綺麗なんですよ。でもじゃあ彼何やったって言ったらですね、許されざるホロコーストというのをやって、ユダヤ人の大量虐殺をやって、で、全世界をですね、戦争の傘下に巻き込んで、最後はですね、ドイツを火の海にしたということをやったわけですよ。で、これはね、政治は結果責任だということを考えてみると、とんでもないことをやった政治家なわけですよね。でも、じゃあ女性のね、スキャンダルがあった政治家が、そこまでね、悪ばかりなしてるかっていうとですね、玉木代表は、確か、この人は、高松ですよね。で、このね、先輩がいるわけですよね。で、この時にですね、例えば、皆さんご存知ですか？この香川のね、三木武吉っていう政治家がいました。保守合同っていうのをやって自民党を作った立役者ですね。で、まあ、これ、彼がいなければ保守合同っていうのはできなかっただろうというふうに言われているぐらい、まあ、力量のある政治家でしたけど、彼はですね、昭和21年の選挙の時に、香川一区で出たわけですけど、反対党の候補者がですね、立ち会い演説の中で、ある有力候補者のごときは、目掛けを4人も連れている。というね、個人攻撃をしたんですね。目掛けって、まあ今では目掛けなんていう言い方しませんけど、まあまあ今で言うと愛人ですね。愛人を4人もいると言って攻撃したわけです。
で、その時にですね、三木武吉は何て言ったかというとですね、書いてありますよ。ケロリッとした顔でですね、ある有力候補と私の前にこの壇上に立った無力な候補者は言われたが、その有力候補とは不詳三木武吉であります。なるべくならば、無力候補よりは有力候補をご支援になるのが、貴重な皆さんの一票を生かすゆえんかと、三木武吉は考えます。そして、なお、性格を期するために、無力候補の数字的間違いをこの席で訂正しておきます。と申すのは、5を4に数えるごときは、小学校1年生といえども、恥とすべきでありますが、私には目かけが4人あると申されたが、事実は5人であります。一つ数え損なったと見えます。もっとも、まあ、ここが大事なんですけどね、いずれも、老来廃馬、まあ、要するにお年を召したということで、となって役には立ちませんが、これを捨てるがごとき、不人情は三木武吉にはできませんから、皆養ってはおりますと。というふうに答えたんですね。まあ、この養うとかっていう表現がね、なんか男性的、男性が女性を養うなんてとんでもないという言い方もできるかもしれないけれども、でもですね、三木武吉は、要するに、自分は、その、若くて綺麗な時だけね、この、付き合ってて、で、もう、こう、なんか、年取ったら、あっぽいと、捨てちゃうというようなことはしないと。最後まで責任取るんだと。いうことを言ったわけですよね。で、これにみんな拍手喝采してたんですよ。で、これでね、三木武吉がただの女好きの政治家だったら、もうただ、それはただの変なおっさんっていうので終わりですけれども、でも、政治力っていうものはあって、で、保守合同っていうのをやって、自由民主党、もう今やもう、真っ逆さまに落ちてデザイアみたいな感じになってますけど、で、そういう政党をですね、作った、立役者なわけですよね。で、これをね、やっぱり、三木武吉が、じゃあ、その愛人が4人いたから、5人いたからいけないんだと言って、切り捨ててたら戦後の政治ってどうなってたんだろうっていうふうに考えてみるとですね、やっぱり、この、なんていうのかな、そういう、個人的なね、プライベートな愛人関係とか、そういった問題と、政治の問題っていうのは、私は分けて考えた方が良いというふうに思います。まあ、玉木代表は、まあ、ね、なんとなくモテそうな感じしますよね。まあ、だから、ハニートラップに引っかかってね、なんかそれで、なんか中国やら、北朝鮮やら、まあ、いろんな外国、諸外国やらにですね、騙されて国益をね、害したということがあるならば、それは厳しく批判されるべきかもしれないけれども、このね、今の段階で出てきてる段階においてはですね、まあ、この愛人がいたということですよね。で、これをもって、玉木さんのやってきたことを全て否定すると。国民民主党はダメだというふうにやってしまったらですね、無能だけど、ただ清廉潔白ですって言ってる人の方が、本当にいいんだろうかという、そういう政治の、まあ、結構厳しいですね、選択肢を突きつけられることになるのではないかと私は考えます。で、例えばね、こんなことをですね、ある国民民主党の国会議員はおっしゃってます。参議院議員の伊藤孝恵さんですね。で、これは国民民主玉木代表が不倫報道を認め謝罪。浮かれたっていうのに対してですね、最低だ。国会が対決より解決の政策議論を取り戻せるかもしれない。千載一遇のチャンスに何をやってくれてるんだよ。どうか皆様、不道徳であっても政治家としてしっかり働いてくれればいいとか、玉木も人間だったのね、とのコメントで、玉木雄一郎を雨明かさないでください。自分の一番近くにいる人を裏切り、秘書の家中に、突き落とした者は相応の制裁を受けるべきです。しかし同時に、それを下せるのは宇宙でたった一人だけ、妻だけだとも思います。私たちが今忘れてはいけないのは、みんな持ち場を守ること、決して離れないこと、絵本スイミーの教訓です。
まあね、小学校2年生ぐらいで読むあのスイミーっていうのをね、教訓に持ち出してくる国会議員の知的レベルっていうのはちょっと問題じゃないかなと私は、むしろね、こっちのね、知的水準っていうものの方をね、ちょっとあの怖く思いましたけど、スイミーですよ。なんかみんなでなんか魚、大きな魚の形をすればね、なんか大きな魚がね、びっくりして逃げてくっていうようなね、そんな話ありましたね。で、だから黒いね、やつがね、なんか目になってなんか素晴らしいみたいな話でしたけど、私はね、あれ、要するにフェイクで人騙すと、ああいうね、やり方で、こんなもので騙されるっていうのはね、現実世界ではないだろうというふうにね、小学校の時に思いましたけど、で、それをね、未だにね、持ち出してくるっていうね、この、まあ、はっきり申し上げて、知能指数の低さっていうのにですね、驚きましたけど、まあ、一つのご意見ではあると思いますね。要するに、こう、甘やかすんじゃないと。でも、じゃあ、この人はね、聞いてみたいのは、じゃあ玉木さんがやってきたことっていうのは全て否定できるんだろうかということをね、逆に聞いてみたいと私は思うんですよ。政治家がですね、ものを言うのは簡単ですけれども、一つ一つですね、積み重ねてきた実績っていうのは、これなかなかね、できることではなくて、しかも今回ようやく花開いてですね、この国民民主党が躍進してキャスティングボードを握るところにまで行ったわけです。私はちょっとですね、その、103万円とかね、そういう壁とかの問題について聞いてみたいなと思うことはいろいろあるんですけれども、でも、まあ、国民のですね、手取りを増やしたいということをね、まあ、一生懸命訴えてきたのは玉木代表であって、しかもね、これブレずに訴えてきたのは玉木さんと新葉さんがいたからじゃないですかね。この伊藤孝恵さんが一人 おっしゃってても誰かついていったんだろうかと、もうちょっと真面目に考えた方がいいよというふうに私は思うんです。別に男性だからとか女性だからとかっていう問題じゃないんですね。で、そういった中において、まあ、この玉木さんを甘やかさないでくださいとかね、甘やかすっていうのはね、子供に対して言うようなセリフであってね、こういうのをね、高等の代表に向かって言うっていうのはね、自分より上の立場の人に向かって甘やかすなとかね、そういう言い方っていうのは私は良くないと、表現としてね、よろしくないというふうに思いますけれども、じゃあどうしたらいいんですかと、この人に聞きたいですよね。じゃあ辞めるべきなんですかと、玉木さんは。やめて、じゃあ誰が代表になるんですか、あなたがなるんですかっていう、誰もついてきませんよと、いうことをね、申し上げたいと思います。やっぱり私はですね、まあ身を正すべきは正してですね、もう一度ですね、玉木、代表のもとにですね、国民民主党が結束してですね、一致団結して、この自民党を勝るですね、政策論争をリードしていただくということがですね、この我が国の国民にとって最も有意義なことであろうというふうに思います。そしてですね、まあもちろん、それは奥様に対してはですよ、その玉木代表の奥様に対しては大変僭越ながらですね、それは謝った方がいいよというふうに思いますよ。だけど、それ以外の人はですね、その問題についてとやかくとやかく言ってですね、その政策まで間違ってたというような言い方をするのは、私は何かおかしな感じがいたします。ぜひですね、皆さん、今度ですね、11月16日15時からですね、これ千葉県八千代市の勝田台文化センターというところで講演をさせていただきます。で、この講演、なんと無料です。ぜひですね、この勝田台、ちょっと遠いんですけどね、私も昔住んでたからよくわかるんですけど、東京都内からは遠いんですよ。でもね、勝田台ってね、東西線のね、一番ね、後ろなんです。一番最後、終着駅なんですよ。だから私はね、ここをね、いつもイスカンダルと呼んでたんですけどね、宇宙の彼方、イスカンダルへっていう、イスカンダルですね。
だから東西線のイスカンダルにあるんですけれども、ぜひね、皆さん、イスカンダルでですね、お会いしたいというふうに思いますので、ぜひですね、11月16日、15時から、無料ですからね、ぜひですね、お申し込みいただいてですね、これ、お申し込み番号も申し上げましょうかね、これ。090-1103-7835 の若松さんまでですね、お電話いただくかですね、あるいはですね、ファックスで 047-486-5921 にいただくか、メールの info@3we.jp までですね、このお申し込みいただければというふうに思います。これ下にですね、ちょっと貼っておいていただきますので、そちらからですね、お申し込みいただければというふうに思います。参加費無料です。ぜひですね、皆さんと、お目にかかれればというふうに思います。ぜひ皆さん、イスカンダルで会いましょう。今後もですね、この番組を継続してまいりたいと思いますので、チャンネル登録のほどよろしくお願い申し上げます。またですね、この番組を継続するに際して、ご支援を賜れる方は、下記の振込口座よりご支援賜りますか、あるいはですね、メンバーシップにご登録のほどよろしくお願い申し上げます。